ヨーロッパでスペインの作家セルバンテスがドン・キホーテの層を練っていた頃、日本では時の権力者豊臣秀吉が死んだ。時に16世紀も最後に近づいた1598年、慶長3年、空白となった権力の座を狙うのは実力者徳川家康。五奉行の一人石田三成は持ち前の正義感で家康の仕掛ける策謀から豊臣政権を必死に守ろうとするが、三成ら官僚派を憎む秀吉子飼いの高派の武将たち、加藤清正、福島正則らはかえって三成を討とうとする。窮した三成が選んだ逃げ場はなんと徳川家康の屋敷であった。そして今、三成は家康の邸内深くにいる。灯籠があるのに火が入っておらぬ。さても徳川殿は御倹約家と見えるが、せっかくの庭が悲しかろう。これはどうも。さて家康、このわしをどうする。三成はどうしておる。湯漬けを所望して食べました。あの男も考えたな。こともあろうにわしのところへ飛び込んできた。顔に似合わず度胸というか。ほんとお顔に似合わず。三井正信、あの男は女子に評判がよい。女子はみんな面食いよ。さて上様、どのようにご成敗なされますか。あちゃはどう思う。お殺し遊ばせば。よくぞ申されました。あの男を殺してしまえば上様はお楽におなり遊ばず。しかしそれだけのこと。それだけとは。はい、それだけ。天下をお家に転がり込んでは参りません。その通り。もっと豊臣家の家事を大きくせねば。家事はまだ小さい。ふんふんふん。大丈夫だ。今から眠る。まさかこの三成、深夜に廊下を忍び渡って家康殿の心情を伺ったりはせぬ。きっと三成殿は旗をあげましょう。ああ、一時も早う。そうしてもらいたい。でも毎日その旗のもとに意外と大勢の大名が集まってしまったとしたらどうなさいます。確かにその恐れはあります。それでは。それが博打だ。博打を打たずに天下を奪い得たものがあるか。だがあちゃ、博打は勝つために打つものよ。でも博打は博打だから、それ勝つために知恵の限りを尽くし、あらゆる細工を施して最後にこう才を投げる時には必ず思う目が出るというところまで行ってから初めて才を投げる。それがわしの博打だ。それでは博打にはならぬではありませぬか。あちゃ、考えてもみい。この博打はわしの生涯、わしの領国、
何万の家臣、それにわし自身をかける勝負だ。負ければ何もかものうなってしまうのだ。運なぞに頼る博打が打てるか。その博打のお相手に三成殿を。博打は一人では打てる。だからわしは三成を選んだのだ。でもその博打の元手に随分開きがございますこと。おなごはすぐ男前に同情する。そんな。阿茶様、ご心配は御用です。今の三成殿には上様と博打を打つだけの身代はございます。しかし沢山の城に帰れば八方に密集を走らせ旦那衆をかき集めます。さすれば三成も上様と対等に博打を打ってみせるでしょう。そのためにもあの男を沢山に返すのだ。のう、あちゃ。ご苦労なさいますこと。苦労するのう。三河の雑炊がお口に合いますか。これは好物。ご商売つかまする。昨夜はよくお休みになられましたか。まことに心地よう。それは結構。殺せるものか、そう読んだからやってきたのだ。今この広い天下で石田三成を一番大切に考えているのは家康じゃないのか。そうだろう、正信。三成はこの朝自分の頭の良さに至極満足している。石田三成をかくもうておられるだろう。出してもらいたい。かくもうておる者を出せ。三成どこかそのあたりで震えておるじゃろう。大きな声じゃ、ここまで聞こえる。まことに勇ましいご面々で、どうされるか。さて殿がどのようにお騒ぎになりますか。これはこれは、ご一同相そろうて。本日我々が参上したわ。いや、聞いた聞いたというよりよう聞こえたわ。さすが戦場で鍛えたお声だけあってよう通るわ。ならば早速じゃが三成を引き渡してもらいたいんじゃ。どうぞ。いや、さすが家康の。どうぞと言いたいがそうはいかぬ。三成は渡せぬ。何、三成は渡せぬ。とれことまあよう申されるでの。大きな声は頭に響くわ。昨夜はろくに寝ておらんのだ。細川殿、なぜ寝ておらぬか。実は石田三成をお手前どもに引き渡すがよいか、渡さぬがよいか、それで一晩中考えた。本当に渾身で考え抜いたわ。お手前どもはそれほどに考え抜いて三成を追い回しておられるか。三成を追い詰めればどうなる。急死とあまり三成は親しき大名を集め乱を起こすに違いない。その時は豊臣家は滅び申すぞ。あいや、乱なぞ起こす暇なぞは与え申さぬわい。
取ったか見たかで刺し殺すのみでござる。何を言うか。三成には沢山に一万の家臣がおる。もし三成刺されたと知るや、家老の島左近ら三成の子を報じて沢山に兵を挙げるは目に見えておる。それでも乱は起こらぬと申されるか。ご一同、何事も秀頼様、豊臣家安泰のためでござるぞ。いや、三成を斬るのが豊臣家御ためでござる。よろしい。まだこの上三成を討つと申されるなら、この家康が相手になる。そこもたら急ぎ国元で兵を整え、その手打ちかかってこられ。いや、これは思いもよらぬことだ。いや、ちーっと待てよ、おのおの。家康殿は思いのほかに豊臣家のことを思うてもじゃるぞ。まあ、お分かり願えてありがたい。三成は本日東方の護衛をつけて送り返す。以後三成への手出しは無用でござるぞ。勝った。しかしこの直後、五大老からの使者が三成の屋敷に現れた。その口上は、三成に奉行職から身を引き沢山に引退せよ。これは家康の三成のためを思っての忠告と承知されたい。三成は使者にこう答えたという。ご忠告いかにも感謝感謝と。殿の負けでござるな。ああ、見事に切り返された。では沢山にご引退。致し方あるまい。おとなしく。このようなこともあろうかと兵一万、いつでも発進できるよう沢山に準備してござる。今なら家康を討てる。あの明智光秀を見、寝首をかいた者は三日ともたん。殿は形にとらわれすぎる。今ように言えば、三成は理想主義者でありすぎる。沢山に帰る。そちはこの秀頼様やわらわを見捨てるというのか。決して。そうではないか。そちまでが徳川の勢いに恐れをなして逃げていくというのか。決して、決してそうはお思いになりませぬように。ではどう思えばよいのじゃ。そちは沢山に帰って何をするというのか。何を。琵琶湖の鮎にでもなろうかと。琵琶湖の鮎。もうよい。秀頼様、三成は口も聞けぬ魚になり果ててしまわれるそうじゃ。魚には人の言葉は通じませぬ。三成様、琵琶湖の鮎は一度話しても必ず帰ってくると聞いておりますが、本当でしょうか。どんな急流でも必ずとか。引っ越しの喧騒の中、石田屋敷の人を遠ざけた茶室では、朝から三成と左近が長い話をしていたが。決まったぞ、大勝負じゃ。そっちも飲め。いいえ、私は。いいから飲め。どうして初めは
沢山へご一緒できないのですか。それならばもうお前は用が済んだ、この屋敷から出て行け、そうおっしゃってくださればよいのです。用が済んだと誰が言った。ならばご一緒に。ならん。私が黒田の患者だったことをまだ疑うてる女子は抱いたりはせん。死ねとおっしゃってください。わしは帰ってくる。多分な。多分。いや必ずだ。まさか。これから先は男だけの世界だ。女子は見ぬ方がよい。嫌でございます。どんな地獄でもご一緒にいたいのです。手をくれ。このぬくもりは誰が忘れるものか。わしは必ず帰ってくる。死ねと。今夜のうちに立て、八重地に送らせる。つらいことをせねばならん。八重地に命じたが、八重地はできんと断りおった。殿から聞いたことをそなたが漏らすとは思わぬが、万が一のことがある。決して私は漏らしたりはしません。多分な。しかしこれには10万の人間の命がかかっておるのだ。許せ。わかりました。三成様には初めは川に入って死んだとお伝えください。そのように伝えよう。のものか。そのようです。黒田を裏切ったそなたを消しに来た。いずれにせよ殺される身の上です。八一、戻ろう。どちらへ。京都だ。京へ。出雲の奥にというて四条河原で踊っておる女芸人がおる。そこへそなたをかくまってもらおう。当時念仏踊りから始まった出雲の奥国の歌舞伎踊りは京で圧倒的な人気を集めている。向きな。どうだい、これならちょっとわかるまい。島の左近殿に頼まれたお人だ。気を使うわ。さてと。厄介な三成は沢山の城に退散をいたしました。して次なるお望みは。次なる望みは難しいぞ。そんなに難しいお望みでござりますか。あちゃ、マサノブは難しいというとゾクゾクしておるわ。マサノブ、このシワシワの脳みそをひっぱたきました。次なる望みは。いや、あれはいけません。あれは難しゅうござります。上様が大老職としてこの伏見の城におとどまりなされるのは、こう太閤殿下のご遺言でございまするぞ。あれじゃ、大阪城へ入りたい。
この大阪に地下に隠れたキリスト教の教会がある。すでに秀吉によって宣教師の追放と殺害、キリシタン大名の領地召し上げなどの弾圧が行われていたのである。よく抜け出してこられました。しかしもし人目につけば。いえ、それよりマルチノ様、本当に私のような者が救われるのでしょうか。パライソ、天国はこの教えを信じる全ての人のものです。私の父は謀反人の明智光秀です。あなたの父はデウス様、キリスト様です。私の夫は人を殺しております。細川忠興様は武将でいらっしゃる。いいえ、夫は戦場では乗って、私のために人を殺しております。あなたのために。はい、私のためにです。ガラシアの夫細川忠興は勇猛な武将であり、また華道茶道に優れた当代きっての文化人であったが、異常に嫉妬深いのでも世に知られている。忠興はこの美しい婦人を邸内より一歩も外に出さず、他の男の目に触れさせることも許さなかった。今朝は寒い、苦労なこと。 お寒ございまする。私は罪人です。9月9日朝陽の節句、家康は大阪城に出向いた。菊酒頂きの儀式と称していた。皇太后殿下がお元気な頃、朝陽の節句には必ず参上してご挨拶を申し上げました。しばらくお目にかからぬうちに秀頼様は一段と大きゅうなられました。まことにおめでたい限りでございます。家康殿には丁重なこと。若君に代わって礼を申します。一緒にいるとはよ大きゅうなられぬかとじれったい思いがします。はい、いえいえ、目に見えて大きゅうなられました。本当に大きゅうなった。急がぬと天下はこのままあの子の手に入ってしまう。家康殿にはしばらく大阪に。いえいえ、この家康伏見に俺と皇太后殿下のご遺命もございますれば、今日にでも。律儀なこと。ここから本多正信が仕組んだ大芝居が始まった。どうなされた。我が殿暗殺の噂が。家康殿暗殺。確かな噂がこの上に。行くぞ。あの噂は本当であったのか。噂は誰に流させた。藤堂高虎です。藤堂、あの男ならうってつけじゃ。伏見より兵500、殿の警護という名目で呼び寄せておきました。段取りの良いこと。それいります。ごめん。ただいま夏か真下の奉行職
至急のお見えです、うん、早いことよの撒いた餌にすぐパクリ。ごめんごめん。これはこれはお揃いで。何事でござるの。はお耳に入れたくことがございまして。おう、遠慮の。実は徳川との暗殺の噂の件でござ。いや、正信が耳にしたそうな。え、実はそれがしも耳にいたしましたので。何、あなた方の耳まで。根も葉もない噂と思いましたが、奉行職を受けたまわる我々いろいろと調べましたのところ、殿中のお坊主や女中までが噂をしておる始末でして。そこまでで。噂はどんなこと。それがことがことでござるゆえ確かめるわけにはまいりません。それゆえ噂に過ぎませず、そこは承知。暗殺を企んでいる者が2名。何、2名。はい、まず大野春永。秀頼様のご側近です。もう一人は。それが前田中納言殿です。何、前田中納言殿。前田中納言殿はただいま国元の川に帰っておられるゆえいぶかしいとは思いますが、噂では川の差し出で大野春永殿は殿中家康殿のお命を。加賀80万石のお方がのお勤め誠にご苦労でござった。家康ご厚意忘れませんぞ。ではこれにて。しかし噂とはいえ豊臣家を揺るがすことがら、根があってのことか歯があってのことか明らかになるまで家康この大阪に滞在いたす。屋敷は石田三成屋とかよかろう。まあ、何しろ噂の的の当人が逃げて帰っては、いや噂がまことになってしまう。そうであろうが。おっと、土を踏みしめ、箱を詰め。三成の城、沢山城は琵琶湖のほとりにそびえている。関ヶ原の合戦の後、家康は山ごと平らになるまで鳴らしてしまったが、当時沢山の頂に巨大な城は確かにその姿を見せていたのである。この時島左近は東北上杉120万石の城下会津若松にいた。元越後で日本最強の軍団を誇っていた上杉謙信の子景勝、つい一昨年秀吉の願いで会津に移り、その国元の整備のために大阪を留守にしている。もちろん上杉の会津移転は江戸の家康を背後より牽制するにあった。いつもながら三成殿のお手はお見事。上杉家家老直江兼次、家老とはいえ米沢30万石の城主、戦略家として名が高く三成と同い年、年だけでなく気性も似ており、互いに友と呼んでいる。いよいよ時が参りましたな。それではご同意願えましたか。当上杉家は以前から徳川家康は叩き伏せねばならぬと考えております。なぜならばあの男が天下を握ることがあればこの世に義正義はなくなるからです。正義か、三成様によう似ておられるわ。全ては謀略策略、己の利益だけ考えて動く世の中となりましょう。ご存知のように
我が先君上杉謙信公は武田信玄公に塩を送ったお方、勝つためには手段を選ばぬ考えを最も嫌ったお方でございます。兼次、左近殿に講釈は無用であろう。まことに三成殿とは会えば世を明かし話して悪ことがございませんでしたので。聞いております。直江殿とは三日三晩も話していたい我が友じゃと。我が友、拙者も心よりそう思っております。で、時期は何月？ただいま国の十六箇所に新しい城砦を築いております。総力を挙げてあと六ヶ月。では半年のうちに。必ず東方会津に火の手を挙げもそう。関東のお城に火の手が上がれば家康伏見大阪に座ってはおれますまい。家康が我が上杉討伐に向かうや、直ちに三成殿は沢山に兵を挙げ豊臣御子の諸侯を集め、日本の東西から家康を挟み撃ちにする。二つの手のひらが合うよ。ぴったりと考えが合いましたな。直江、この合戦の大きさ、日本始まって以来のことではないか。はい。恐れながら亡き謙信公もしのぐ大きさでございます。そうか、わしはついに父上を超えることができるのか。では確かに半年後に。雪が解け道のぬかりが取れた時に必ずや火の手を東と西に。ここ三成の領地近江の国国友村は日本一の鍛冶集団として鉄砲の生産をしている。十歳、半年の後だ。できるのか。一貫玉の大筒、まだ日本では作ったことがございません。去る朝鮮の駅では明の軍は使っておった。日本でもできねば恥だ。そうおっしゃられてはお引き受けいたします。なんじゃ。え、今日の茶屋城次郎様の鉄砲の試し撃ちで。今日の茶屋城次郎、え、鉄砲の注文か。さようでございます。何丁だ。500丁。十歳、茶屋城次郎は徳川出入りの商人だ。それを知ってのことか。国友はただの鉄砲鍛冶、ご注文があればどなた様にも。我が領内にあってもか。三成様、我が国友村はただ今は殿様のご領地ですが、その前は織田様、さらにその前は浅井様のご領地、その度に注文を選んでおりましては、我が国友鍛冶は生きてはいけません。私をお切りになればご注文の大筒はできません。十歳、脅しか。いえ、技を頼りに生きている者の知恵とお考えくださいませ。そうか、そうじゃな、知恵だな。その代わり三成様のご注文、命を取られても他には漏らしません。分かった。そちたちも叩こうておるのじゃな。隼人。はい。そちは母を覚えているか。いいえ。そうだな、二つの時では覚えていまい。隼人、
母を欲しいか。そうだな、来年夏が終われば。夏が終われば、そして生きておれば母を連れてきてやる。良い母だぞ。未亡人北の万所は大阪城西の丸を引き払い京都に移った。その意図が何であったかは謎めいている。ここは静かでよい。それはよろしゅうございました。太閤殿下の御墓所近くにお住まいを移されてはとお勧めになりましたのは徳川様で、あの人はやもめの気持ちがよう分かっておられる。10月1日晴天にもかかわらず雷があり、この日家康は北の万所が引き払った大阪城西の丸に入った。後日は世情不穏の折から秀頼様のおそばで保筆の任に当たりたい。何、家康が西の丸に入った。はい、誰も止めようとはせぬのか。誰も、加賀の前田様に謀反の噂あるとか。加賀の前田がまさかそんな。さてわしを殺そうという噂だが、その後調べはどうなったか。噂は確かにございましたが、その実態は。どうもな、前田がわしを殺そうというのは嘘らしい。はあ、嘘でございますか。本当の狙いはもっと大きい。謀反よ。謀反。わしを撃った上豊臣家に取って代わろうという狙いじゃのう、夏川殿。いや恐ろしいの。まさか前田殿は。やれやれ、これから冬に向かおうというのに戦自宅か。戦。豊臣家に謀反を起こす者は容赦なく撃つ。はあ。まあそれにしても加賀の冬は雪が深いの。客は一緒に踊りに来るんだ。こうやってる間はこの世の苦労も忘れる。明日どうなるか考えなくてよい。槍の三座と言われた男がくだらぬことをそう思っておるな。どうだ三座、わしのところに来ぬか。三成か。元蒲生氏里のところにあって、その人合いと言われたお主ではないか。槍師、槍師は多けれど名古屋三座は一の槍だ。今はお国のいい男よ。槍はとうに捨てたわ。さればされば今日が花見じゃ極楽じゃ。明日は地獄か極楽か、そいつは誰にもわからぬ。わからぬ。
道を自ら断つことは許されぬのですか。キリシタンにとって命は我が物ではありません。神よりもろうた命を自分の勝手で断つことは一番恐ろしい罪です。私はこれまで何度死のうと考えたか知れません。謀反人明智光秀様の娘であったからですか。父は私どもにはそれは優しい人でした。側室も誰一人置かず。それは珍しい。側室を置かぬ大名は石田三成様、あのお方しか私は知りません。あのお方も。キリシタンは一人の夫に一人の妻です。失礼ですが細川様は。五人。でもそれは私があのお方に心を閉ざしていたからでしょう。なぜ。あのお方は私の父を見殺しにしました。父光秀は兵を挙げるとき私の夫を一番の頼みにしておりました。しかし細川家はその思いを裏切り、父を討つ側の先達となって、父や母や姉を殺しました。忠興様はこの乱世を生き延びることだけをお考えになったのでしょう。戦いが終わると夫は私を丹後に幽閉しました。謀反人光秀とは何の関わりもないということを示すために。丹後の山奥で2年間血のみを抱えた私の思いはつろうございました。しかしそのためにあなたはキリシタンの教えを知ることができました。はい。いかなる大名貴族といえども、人は塵であり、やがて塵に帰る身である。その時デウスを頼み立てまつる人のみ家宝。忠興様は急のお帰りでございます。玉加賀の前田が謀反じゃ。前田様。家康殿が討伐すると言っている。そちはよう落ち着いていられるな。我が長男の嫁は前田の娘だぞ。剣を用いる者は剣にて滅びぬ。そちはまだそんなものを信仰しているのか。キリシタンは御禁制である。この細川家を滅ぼす気か。キリシタンを捨てろ。いいえ。捨てねば俺が切り捨てる。話せ。話さぬともろともに切るぞ。ともかく加賀の前田に知らせる。細川忠興の知らせが加賀に向かっている間に、すでに面白い動きが起こっている。加賀の前田征伐の折にはぜひともそれがし先方を相務めさせていただきとうございます。おお、これはお耳の早い。それがしは加賀に接する小松十二万石、先方はそれがしかおりません。ぜひとも。なんとまあ、世間には尻尾を振るのが早い男がいるものよ。しかし、尻尾を振るのも才能の一つだとこの策略家の老人は考えている。俺は何にも知らんぞ。いや、三冊など考えたこともない。父上の意外の友をして金沢へ帰ってきた。ただそれだけのことではないか。しかし
家康殿は当家討伐の支度にかかられているとか。別の知らせではもはや小松の丹羽長重が先方に決まっているとか。そんなバカな、俺はどうすればよいのだ。どうすれば戦うか降伏するかいずれかを選ばねばなりますまい。加賀80万石言われのないことで降伏できるか。そうであろう。母上、年長殿、悪いが表情は無用じゃ。無用？そなたには天下を二つに分けて家康殿と決戦する器量はありません。そなたの器量では前田家をいかに潰さずに残すか、それだけを考えればおよろしいのです。それが精一杯でおわす。家康殿は誤解なされとる。誤解などとは愚かなこと。下世話に言えばこれは無法者の横車じゃ。母上もそのように。謀反人を仕立てて打ち、諸侯の動きを見て勢いに乗れば天下様を狙う策略じゃ。そなたはそのおとりに選ばれたに過ぎ、すぐさま家老を送り八方申し開きをするがよい。相手がいかに絡もうとひたすら謝るしか道はない。年長殿、そうなされます。その日のうちに前田家の釈明団は大阪に向かっている。何とぞ我が主人前田利長の釈明書にお目をお通しくだされたい。加賀の紙は良い紙じゃの。ほら、我が主人に謀反の噂、まことに有識悪名でござる。言われのない悪名でござる。ほう、たとえたとえでござるぞ。我が主人発狂のあまり謀反を企てたとしても、我ら家臣一同さようなことはさせるはずがござらぬ。たとえお命を頂戴してもさせませぬ。それでは証拠にならぬわ。証拠？謀反をせぬという証拠よ。前田家は故太后殿下の恩公を被り、まして千君は御大老の一人。もうよい。はあ、証拠とは形よ、言葉ではない。形ならば我が腹を。そちの腹など形にならぬ。ならばどのような形を。そうよの、いかがでござりましょうか。年長殿のご母堂お松様を人質になされましては。申し訳ござりませぬ。無体な、この世に正義はないのか。行きましょう。母上。家康殿ならそう出られると思っていた。先々のことは知らぬが、今は私が行くしか前田家を救う道はありますまい。そんなバカなことは。この前田家はそなたの父と私が作ったものじゃ。これが私の最後の仕事です。年長、そなたは母を忘れなさい。人質となった報春院は直ちに北国街道を大阪に向かうが、途中北の政所の院政している京に立ち寄っている。北の政所様にはこの度のことでいろいろ噂がお耳に入りましょうが。お松さん、堅苦しい話は抜きやで。でもおいしいおまんがあるんやわ。茶を立てようか。久しぶりにお酒か。
久しぶり。今ちょっといたずらをしとってね。お松さんもどうやね。昔思い出すね。ほんと亭主は帰ってくるかと思えばまた戦に出かけていくでしょうもう今度は死んで帰るのやないかと二人でこっそりこうやってお酒を飲んだおねえねえ言い訳あったぞって秀吉様が元気のいいお声で昨日のことのようだで、一度間違えてお松さんの家に入ってったでしょ。ええ、私がかまどの前にいたらいきなり後ろからおねえねえって寮のお父を。あれはよお松さん、わざと間違えてはしたんだがね。え、まあお松さんは何人を子を産みか。11人。私はとうとう一人も産まなんだ。でも秀頼様が豊臣家は一代限り。一代限り。秀頼が私の子でないからそう思うのとは違う。あの幼さでお天下様の所帯を背負うのは無理。無理は必ず壊れます。それでは秀頼様、それなりに身に合った大名として残ればよい。おねね様はそんなお気持ちで。徳川の家康殿な。え、あの人だけは私の気持ちをよく分かってくれてるようじゃ。お天下様としての豊臣家は亭主と私で作り上げたんじゃ。ほんでまあ一代限りで店じまいや。人質となって前田家を守った報春院が加賀へ帰るのは12年後。北の万所が豊臣家滅亡の後も徳川家の保護を受けて天寿を全うしたのは三代将軍家光の代寛永元年のことである。世紀が変わって1600年、慶長5年正月。これは山の内和豊様。おお、堀尾殿か。どうなされました。いや、実は御本丸の秀頼公と西の丸の徳川殿とどちらを先にご挨拶申し上げればよいかと。堀尾殿はどちらを先。それはまず御本丸の秀頼公が先でしょう。はあ、やっぱり。しかしここからは西の丸の方が近うござる。近い方から先と私は考えております。はあ、ただ西の丸が近いいや、ありがとうござった。ではご一緒。どうぞ。
これで西の丸組が半分を超えた。そうか、そちが三成殿のお子か。早殿将と申します。いくつじゃ。12歳です。三成殿に似て凛々しい。この秀頼様の力となってくりゃれ。はい。三成殿は年賀の儀になぜ見えぬ。隠居の身でござりますゆえ。左近殿、西の丸の天守閣をご覧になられたか。はい。大阪城に天守閣が二つ、おかしなことになり申した。家康殿が強引に作られたのじゃ。どう思われまする。その費用は。豊臣家の金でじゃ。おそらく豊臣家の金銀を減らす狙いでござりますな。それで。左近殿、琵琶湖の鮎はどうなっておられます。琵琶湖の鮎。鮎は春にならなければ動きません。春じゃな。おお、よう来られた。会津の上杉。会津の上杉が姿を見せぬな。よし。あ、これはこれは。会津の上杉景勝はついに来たらず。代わって会津周辺の藩より上杉が城を築き兵を集めているという情報が矢のように届く。問題師稲津庶務神らが会津城に着いたが、上杉方はこれを徹底的に無視した。ご返答の遅れてを受けたまわりと。何やらこの景勝が豊臣家のご恩を忘れて謀反を企んでいるとか。いかに愚かなことよ。しかし国中に新たな城を築き諸国の浪人を集めておることは歴々たる事実。そのようなことは上杉家内々のこと。とやかく言われることはない。そのお言葉、上杉家のご返答と心得てよろしゅうござるな。言葉では正しく伝わらぬことがござろう。当家の意向は書状にてお渡し申す。紙はこれだけか。はっ。足りん。炭も鈴江の池に満々と水を満たせ。はい。これが後に有名な直江書状である。孫書つぶさに拝見多幸多幸。太閤恩師の昨今諸侯の人心大いに変わるといえども、我が上杉景勝同様おぼし召すこと大いに迷惑。また先ほど来前田利長殿への押し打ちにはご意向のほどまことに感服つかまつる。当家に対しても威信なくば上洛せよとは血の御声の挨拶。景勝が不良剣か家康殿に表裏あるかは知る人ぞ知る。文中は痛烈な皮肉に満ち、暗に家康の野望を
上杉は見抜いていると書き放った後、最後に追記として三行の挑戦状を付け加えている。追って申し述べる。噂によれば家康殿は会津討伐に下校とか。万端その説に受けたまわろう。わしは今年60になる。この弱いになるまでこのような無礼な書状見たことがないわ。万長、三条家事を持て。はっ。切れるわ、万千代。は。早々に都議に出せ。は。会津の陣営に持ってまいれ。上杉討伐はわし自らが全軍を率いる。諸大名を集めよ。集まるところは江戸じゃ。上杉討伐の知らせは天下60余州へ飛んだ。いよいよ北に狼煙が上がったか。いよいよですぞ。ああ、あーちゃん。はい。もっと鹿の角を入れ。鼻血が出ますぞい。この家康が長生きしたのが運の強さよ。沢山の狐はどうしておる。はい、沢山の三成は城の補修に大あらわでございます。立つ気十分じゃの。そりゃもう必ず立ってもらわにゃ困るんだ。おそらくは上杉と鬼脈を通じ殿を前後から挟み撃ちにするつもりでございましょう。何かおかしいことでも。上様はいつお立ちになるのですか。ああ、近々じゃ。近々では困ります。私どもにも支度がございます。女どもは行かぬのよ。え、大阪に残る。私どもは残る。もうそうとも。諸大名は皆最終大阪の屋敷に残しての出陣じゃ。わしだけが連れて行っては心の底が見透かされてしまうわ。残るのですか。名残惜しいかな。うん。いかんわ。おふくろ様のお作りになるこの握り飯、いつ食うてもうもうていかんわ。上杉征伐の。ああ、諸侯はあの国元へ帰って兵を集めて江戸へ集まることになり申した。江戸へ集まれか。はい。この指止まれやな。この指止まれ。誰が先に江戸に駆けつけるか徳川殿は知りたいのやろ。おふくろ様、わしはの徳川殿の腹の内がよう読めん。ほんまにこの豊臣家のことを思うて動いているのかどうか。虎之助もこの間同じことを聞きに来たがやね。清正は一松。はい。わしは家康殿にお任せしとる。ほんまに家康殿に任せてええんですか。ああ、
わしはそう決めた。よし、おふくろ様がそうおっしゃるんならこの一末会津攻めは先頭を切り申す。ごめん。いかんわ。めんめん。聞いておるのか。近々会津へ行くと言っているのだ。お家のためでござりまするか。ああ、家のためだ。それがどうした。それなら女の私が何も申し上げることはございません。いえ、何が不服なのだ。いえ、20年前本能寺の変の折、あなた様は秀吉様に味方されました。あの時そちの父に味方しておれば、この細川十二万石はないわ。今度は秀吉様の忘れ形に秀頼様を見捨てて徳川殿にお付きになられるのですか。それが細川家を、そなたを守るためじゃ。もうよい。詳細は、詳細頼みがある。はい、何なりと。わしが会津に出陣している間のことだ。三成が兵を挙げるかもしれん。石田様が。その時三成はこの忠興を味方にせんとして、我が奥を人質として大阪城に連れて行くであろう。おそらく必ず。わしが三成であれば必ずそうする。その時は詳細、何としても奥方様をお守りして抜け出すしょい。無理だ。美しい玉子を一目にさらしとうない。万一三成の手に落ちたら玉子はどうなる。しかし自害させよ。はっ。自ら死ねと言え。はっ。もし万一拒めば詳細、そちが手にかけよ。死体には火をかけ人目にさらすな。はっ。よいか。弔いはキリシタンの法に従ってやろう。たとえ何があっても、それは。それがし五大老の筆頭として秀頼様の名代となり、逆臣上杉景勝を討ちに、これより会津へ出立いたします。苦労である。何の、これも豊臣家千年のためでござれば。秀頼様、このじいが良い土産を必ずお持ちいたしますぞ。いつごろお帰りか。さあ、遅くとも夏が終われば。皆皆お留守いしかと頼みました。承知いたしました。6月16日家康は将兵3000を連れ大阪を立った。やっと家康が大阪を立ちましたぞ。とうとう出たか。今夜は伏見城に一泊、あさってはこの近江城東へ向かいます。左近、見ておれ、わしは必ず勝つぞ。勝たねばなりません。義が、正義が勝てるわけがない。正義ばかりが勝つとは限りませんがな。いや、勝つ。勝たねばおかしいのだ。伏見城では
留守居役鳥居彦右衛門が家康を迎えた。彦右衛門、近郎。は。あ、いや、わしが行く。はい。彦右衛門。は。わしは会津へ行く。殿、この彦右衛門もぜひ御供を。わしが会津へ行けばこちらで三成が旗を挙げるであろう。それは間違いない。石田三成は大阪で西国大名をかき集め、まずこの伏見の城を攻めてくるであろう。その数10万、いやもっと多いかもしれぬ。すまん、兵は何人いる。そちが処遇するだけ置いていこう。兵はこれから殿が天下を取る戦の時にいくらでもいりましょう。ここは動静を散る城、捨て駒は少ないに越したことはござります。捨て駒などと思うておるか。水臭い。彦、死ね。それで済むことでござる。殿、この彦右衛門には遠慮のを言うてくだされ。捨て駒と言うてもこの捨て駒、彦右衛門でのお手は務まりません。この三河武士はいかに奮戦玉砕するかを天下に示すのが役目でござりましょうが、言うてくだされ。死ねと。さあ彦、死ねとおっしゃりません。彦。は。酒を飲もう。はい。いや、鳥居彦右衛門、家康より三つ上である。家康が少年の頃、今川に人質に取られた時より、お守り役として兵士も家康のそばから離れたことはなかった。お前には本当に世話になった。お前の体でわしの足を温めてもろうたこともある。殿も長い苦労をなされました。最後まで世話になる。何の、もうお役には立てまいと思うておったのに、死に花を咲かせて。いやいや、武士としてもう一度夢を見ることができます。彦右衛門、うれしゅうござりまする。
早いお立ち。はあ、足は痛まぬか。足は、うん、はい。何の私は三方ヶ原の戦の時だった。戦だ、行ってくるぞ。武士は捨てると言ったじゃありませんか。男とはしようがないものだ。三座殿はどちらにお付きになるのですか。あんたには悪いが徳川だ。負け馬には乗りたくない。三成様は負けません。だといいがな。いや、男なんてみんな死んじまえばいいんだ。私は大阪へ行きます。大阪、会いたい人がいます。旦那に。宿賃だ。頼みがある。今夜一晩だけここを明け渡してくれんか。わしらだけにしてもらいたい。わかりました。何なりとご自由に。家康は水口から15キロの石辺に宿泊している。ああ、これは夏香様。この度は徳川殿ご苦労に存ず。いや、あいにく殿はもうお休みになられました。あ、いやいや、お伝えくだされば結構。それがしの城はこの石辺の次の水口にござる。身内を城にて朝飯を支度しておきますゆえ、ぜひぜひお立ち寄りくださりませぬか。ご親切に。いやいや、それぐらいのお見送りをいたさねば留守居役の奉行として気が済みません。センスが小刻みに。はい、うん、マサル君、わしはすぐに立つ。夏川家は三成と同じ近江の手。おそらくは気楽を通じておるでしょう。弟子様を水口の城に引き入れて。マサル君、皆まで言うな。共回りは小人数でよいぞ。急げ。はの坂を鶴戦場にて決断。たぬき獅子姫、よう走るわ。上杉討伐の命を受けた諸大名はそれぞれの領地から江戸に向かっている。ここ北国街道を鶴が五万石、大谷行部が東国を目指している。五助、琵琶湖か。はい、こちらだな。
大谷刑部は三成と同じ近江の出身。三成と共に秀吉の傍ら近くに仕えたが、現在でいうハンセン氏病のため崩れた顔を白絹で覆っている。刑部、目が見えぬのか。このわしが見えぬようになったのか。うん、目にも来てしまった。ああ、早殿正殿も応急なられたであろうな。今回の会津への出陣、お主の名代の早殿正殿、わしがしっかり貢献する。行部、せっかく早殿を迎えに来てくれたが、早殿はやらぬ。会津に出陣せぬというのか。行部、話がある。話？何の話だ。兵を挙げる。家康を討つ。よせ。しくじる。しくじるものか。三成、お主目が見えなくなったのか。この天下にお主ほど何もかも見通せる目を持った男はないと思っていた。刑部、分かっている。徳川の勝手な振る舞い、お主は我慢できぬ。わしもそう思う。だが徳川の力は大きすぎる。刑部、お主まで臆するのか。太后殿下があの大谷に100万の兵の采配を取らせてみたいと申されていたことを忘れはせぬ。そのお主が臆するものか。だがお主が立っても天下の諸侯の多くはお主の旗のもとには集まるまい。義の旗を立ててもか。無理だ。三成、わしと一緒に東国へ行こう。お主とわしとが力を合わせれば、徳川と上杉の仲は沈められる。いや、それはできぬ。なぜできぬ。俺にはできぬ。まさか三成、お主。すまぬ。上杉とはもう志を一つにしてある。上杉だけを死なすわけにはいかん。わしはお主に相談すべきだったが、お主が止めることを恐れた。刑部、許してくれ。矢は鶴を離れたのだ。わしと共に立ってくれ。刑部、自滅するぞ。さらばじゃ、三成。さらばじゃ。友よ、さらば。昔、茶会があった。わしの飲んだ茶碗は誰もが嫌うた。飲む真似をして口をつけぬのがわしにも分かった。病気だから致し方ない。
ったが、三成だけは違うた。引き返す、引き返すのだ。行部、三成、わしもお主も目がもう見えぬ。目が見えぬ同志のよしみじゃ。この命くれてやる。受け取れ。三成、これより奸賊家康を討つ。討って豊臣家の安泰を図る。この一戦、成否は天にある。その方どもの命を預けてくれ。左近、そちは今夜のうちに立って大阪を抑えろ。そうか、三成がとうとう立ち寄ったか。すぐさま大名屋敷の人質を抑えてもらいたい。人質を抑えることでこの戦の勝負決まります。三成挙兵の知らせはことに藩三成の大名屋敷を震撼させた。家康の勧めで熊本に帰っている加藤清正の大阪屋敷では、夫人が極めて小柄だったのに目をつけ、無事脱出している。お姉様、肩で息をなさりませぬように。そうは言うが、布で胸を締め付けとるのじゃ。大阪を脱出するまでは無言。一言も口を聞いてはなりませんぞ。うん、分かった。一言も口を聞いてはなりません。今言ったばかりではありませんか。お黒田長政の屋敷では、夫人を清家に入れて脱出した。直ちに奥方を大阪城中へ差し出されよ。直ちに。拒めば力ずくで連れて行くまでだ。分かった。奥方様にはどうなされまするか。このような場合、何か殿より申し含められていることがあろう。詳細遠慮はいらぬ。いいや。はい、奥方様にはご自害を。自害はできぬ。できませぬのか。私はキリシタンじゃ。自ら死ぬことはできぬ。それは私が言おうか。自害せぬ時は殺せ。そうおっしゃったのでしょう。申し訳ござりません。死のう。もうこの世は嫌じゃ。はよデウス様の身元に行きたい。もう待て、落ちるぞ。部屋の中へ入ることははばかりますので、ここより。届くか。少し遠ございます。こうか。さればごめん。大阪玉造りに上がった炎は、不吉なほどに美しい色をしていた。丸角様。あのお屋敷は細川様の。
田三成はこの炎を大阪に向かう淀川堤で見ている。あの火は我が群れの中の炎じゃ。この日、日本は二つに割れた。